マジックさん、あかん阪神優勝してまう。結局は入れ替え起こらなさそうやね。阪神アレゴに本気出し始めるんかな。巨人と横浜ずっと 1.5 ゲーム差な気がするわ。阪神はあさっての優勝普通にありえるな。ちなみにバワーって戻ってくれそうなん？もう甲子園で優勝できるかどうかやな。オイラッチのヒーキチニドラに負けたんだけど、これってやばいけ。阪神に独走許しちゃったね。広島の打線がチニドラ化してるからな、そらかてんよ。西勇気さん復活で青柳さんプレーオフで見れない。 CS する意味あるのこれ。阪神9月全勝してないか。ヤクルトが近よ、広島あかんな。広島の貯金減ってきたな。阪神広島横浜巨人ヤクルト中日今日サッカーみたいな。せや、阪神90勝いけるやろこれ。今日で巨人の優勝の可能性が完全に消滅したらしいな。っていうか阪神にまだ4位の可能性があった方が驚きやけど。どんでんのコメント見てると優勝決めたら個人タイトル狙いに切り替える感じやな。例えば村上は規定到達した瞬間シーズンアウトさせると思う。西まで完全復活しても終わりやね。原政権で3年連続ビーツは初らしいな。カーク逆転 B クラスあるぞ。広島は秋山使ってる限り勝てんよ。後半まだ10敗してないチームあるらしいな。後半おののこんなに強い阪神初めて見た。コミュニティにて期待の選手や使ってほしい選手、試合の感想や他球団の話などファンの方々と盛り上がれたらと思っています。阪神ファンだけでなく他球団ファンの方もぜひチャンネル登録お願いします。あ、もちろんコメントと高評価も。